じゃあよろしくございますか。本日 の、 17時10分官邸に、総理に申し出を行います公明党の女性元気応援プランについてまずご説明させていただきたいと思います。第二次安倍政権におきましても女性が輝く社会を作るということで女性の活躍を成長戦略の柱の一つとして位置づけておりますが、しかし残念ながら現状はですね、なかなか日本社会において女性が活躍するような状況にはなってございません。世界経済フォーラムというところでジェンダーギャップ指数というものを出しておりまして、これがですね、日本は世界136カ国中105位ということで非常に低位にとどまっているのが現状でございます。公明党は2008年の4月に党の女性委員会におきまして女性の一生を支援をいたします女性サポートプランというのを策定をいたしまして、これまでその実現に取り組んできたところでありますけれども、この度改めてですね、6年ぶりになりますか、サポートプランを改定いたしまして女性の元気応援プランということで改めて策定をいたしました。この策定にあたりましては公明党の女性議員、全国で国会議員地方議員906名いらっしゃいますが、一丸となりまして今年の2月から4月にかけまして、303に及ぶ有識者や関係諸団体等へのヒアリング先進事例の調査等を精力的に行った結果、今回のプランに反映をさせていただいているということでございますのでよろしくお願いいたします。概要については山本かなえ女性局長の方から説明をさせていただきます。それではお手元に配らせていただいております概要紙をご覧になっていただければと思います。とにかく今回の女性の元気応援プランにつきましては一部のキャリア女性だけではなくて年齢、職業、住んでいるこの地域などを超えてあらゆる分野で女性が活躍できるようにしようと、それによって社会全体がすべての人が生きやすい社会を作ろうと、そういったことを目的としているものでございます。でプラン1におきましては、まず、あらゆる分野で女性の現場力を発揮しようということで、その中でも一番我々としては頑張ってやらなくちゃいけないと思っているのがこの2020年 30% これがお題目に終わることなく着実に実現できるように総理を本部長といたしますこの女性の活躍加速化推進本部を立ち上げてプランを策定し公表してしっかりと意思決定プロセスに女性の参画を拡大していくこういった仕組みを作らせていただきたいと思っております。その他いろいろ分野書いておりますけれどもそれぞれがそれぞれの分野で、きちんと活躍できるようにしたいと、特に女性の研究者というところにつきましてはこのヒアリングの活動の中で、例えば、育休を取ろうとした途端に研究室に入ることの出入りを禁じられたりだとか、パソコンだとかもアクセスができなくなっていたりとかですね、研究継続すらできないような実態が、浮き彫りになってまいりました。しっかりとそれぞれの分野で活躍できるような、障壁を、取っ払っていくような取り組みをしてまいりたいと思っております。でプラン2の方は子育てのみならず介護とも仕事を両立できるような環境を整備してまいりたいと思っております。育児介護休業法これは平成27年度に見直しするというような予定はございますけれどもそれを速やかに行うために今から、しっかりと現場のニーズを把握して、介護休業取得率を引き上げていく介護休暇制度の活用をさらに図っていくまた育休についてもさらに改善していくようなことを目指しております。その他テレワークであったりまた女性の起業ここは特に営利法人ではなくて非営利法人の起業第二創業を含みますがそういったところの支援また学び直しといったことも副業するにあたっての支援として拡充してまいりたいと思っております。子ども子育て新制度も、平成27年度からスタートする予定でございますが着実な移行また待機児童また学童の対象、待機解消も図ってまいりたいと思っております。そしてプラン3つ目につきましては女性の活躍の基盤であります健康推進になっております。で1つ目は今自民党とも
法案を用意させていただいている途中でございますけれども、女性の健康支援、包括的にしていくための法律案、準備をさせていただいておりますが、その中にこういった内容を入れていきたいと思っております。そしてプラン4につきましては、女性の安心安全というところで、去年の通常会で、ストーカー法と、また規制法と DV 法を改正させていただきましたけれども、まだストーカー規制法につきましては、改正をしなくちゃいけないところが残っております。速やかにやっていきたいのと、また今、つい先だって大阪で事件が起きましたが、平野区の事例のように加害者に対する治療ということもきちんと考えていかなくてはいけないと思っております。でその他には性犯罪被害者支援拠点というものが今できつつありますけれども、こういったものをしっかりと支援していくような法整備も考えてまいりたいと思っております。以上でございます。ご質問等ございましたら。はい、どうぞ。テレビの渡辺です。すみません、プラン4のところの改正ストーカー法の再改正の件なんですが、免許で恐縮なんですが、去年の上階で改正したばかりで、あと残っている論点、改正しなきゃいけない点っていうのは、具体的にどこのところなのかというふうに。改正ストーカー規制法の不足には、有識者コンを立ち上げて、検証して、報告を出すと、それに基づいて速やかに、速やかに改正するという規定が入っているんです。ですから私たちの前回の改正というのは一歩やるべきことを緊急的にやったということで、これで全てができたという認識ではありません。もう改正を見越した形で最終ギリギリ国会でまとまったところだけをまとめた形になっておりますので、今申し上げた加害者のところであったり、また被害者支援の仕組みが本当に警告禁止命令という形でいいのかというところも今議論していただいておりますし、まさしくメールだけじゃなくて SNS のところも今有識者懇でこの夏には検討会の報告書出てまいりますが、一つの論点として、入っておりまして、そういったことを踏まえた改正を速やかにやっていきたいと思ってます。はい、どうぞ。はい、自民党が今日共同会議で、はい、了承してますけど、はい、そこのに出てくるその法案の中に、はい、この精神というかその健康支援を推進するといったそういったこと、それを改めて盛り込むというか、ですね、ことの経緯を申しますと、自民党案が固まる前の段階でご相談をいただいておりまして、かなり、我が党の意見を入れていただいて修正をしていただきました。特に我が党としては今までも性差医療ということを推進して女性専門外来とかですね、そういう設置をしてきた経緯もございまして、中身をそういったここに書いてあります研究拠点とは今回の法案の中に具体的に書いてないんですが、染み出るような形で今回の法律の中にも書かせていただいておりますし、また特に相談体制とか、あと女性の健康のいろんなデータ見える化をしていただいて、健康習慣を作るといったところは我が党の案がそのまま入った形になっておりますので、来週我が党におきましても法案審査をさせていただいて、一緒に今国会出して野党の皆様方のご協力もいただいて、委員長提案狙って頑張っていきたいと思っています。その他はございますか。このプラン と、党の成長戦略に向けた提言との関係性なんですが、これは党の提言にも溶け込ませるのか別途と考えています。はい、この元気応援プランの中の、一番重点的なものを成長戦略の中にも取り込んでいこうということで考えております。はい、はい、はい、どうぞ。坂本です。テレワークについては新たな助成金とかですね、何かその推進する企業に税制的な優遇とか、そのような対策というのは考えていらっしゃいますか。
助成金につきましては今回厚労省の方で、やることになっているわけでございますけれども、お金の面だけではなくて、今例えば、ハローワークで、この在宅勤務とのマッチングするのが一応厚労省が通達を出しまして、いろんな形で改善をしているんですが、まだまだハローワークの募集については、例えば最大3箇所勤務地を選ぶ形になっているんですね。でもおかしい話で、テレワークって本来場所を選ばないという話であるのに、場所を指定しないだとか、何々県内でどこでもいいとかっていう形の指定ができなくて、マッチングがうまく実はできない状況になっております。こういったソフト面での改善もしなくちゃいけないと思っておりますし、また厚労省の方が今所定時間外でのこの働き方のところの提案をしておりますけれども、テレワークやるようなお母さんたちが子どもが寝静まった後に働くときに、今のままのルールでいいのかということも、ここの中で議論をしていきたいということで、お金目の話というよりも制度の話というのを今回我が党としてはしっかり入れ込んで、提案していきたいと思っています。本体の方の いかがでしょうか。よろしくお願いしますか。はい、じゃあありがとうございました。それでは改めて、定例の会見をさせていただきたいと思います。よろしくございますか。じゃあ冒頭、私の方から一点申し上げたいと思いますけれども、認知症対策について申し上げたいと思います。この度ですね、認知症やその疑いのある方が行方不明となる方が年間1万人もいらっしゃるという大変衝撃的な事実が明らかになりました。またつい先日は7年ぶりにですね、身元不明の方がご主人と再会すると、そういう事例もございました。今後高齢社会が進むにつれ、その認知症あるいは認知症予備軍の方が相当増えてくるということが想定をされます。まずは現在この1万人の行方不明者の方をですね、的確に探し出せる仕組みをですね、早急に政府としても検討を始めているようですが、構築をしていただきたいと思いますし、それから今我が党で地域包括ケアシステムの構築の勉強を進めておりますが、この地域包括ケアシステムの中でもですね、この認知症対策というのは非常に重要な政策というふうに考えておりまして、この中でしっかりと取り組みを検討していきたいというふうに考えております。私からは以上でございます。はい、どうぞ。成長戦略の党提言の関連でお伺いしたいんですが、はい、その政府の成長戦略改定に向けた、公明党としての提言ということで、その、政府が今まで打ち出している成長戦略に対して、そのどういう視座で、どこが足りないのかというと、例があるかもしれませんが、どういうところを補完してより良いその成長戦略にしていこうという、その主な政策分野とかでもし変更があれば、公明党の成長戦略につきましては議論開始したところで、ございますので、まだ固まっている段階ではありませんけれども、議論を開始した段階ではですね、人に着目をした、人材に着目をした成長戦略ということが、一つの公明党らしさかなという議論になっています。特に女性、若者ですね、これに着目して、女性や若者がより活躍できる社会を目指していく。これまでも女性政策あるいは若者に対する政策というのは党として重点的に取り上げてまいりましたけれども、成長戦略の一環としてもですね、単なる労働者という観点のみならずね、社会のいろんな分野で活躍できるということ自体が日本社会のある意味で底上げにつながっていくと
ということで、まあ、そういったところを重点的に取り組んでいってはどうかというふうに考えております。TBS の佐藤です。安保法制局の報告書を受けてですね、与党協議の枠組みがおおむね固まっているように象徴しているんですが、成長の中でですね、これとはその与党協議とは別に成長の中で報告書について検討をしたり、あるいはその参議院のですね、声を集めたりするような枠組みを作るかどうかについて。はい、これはですね、まあ、今ちょっと検討中なんですけれども、まあ、与党協議を、まあ、受け皿でですね、党内でそれをどのように協議の度ごとにその報告を受けて、まあ、検討していくかという、まあ、受け皿は何らかのものは作らなきゃいけないというふうに考えております。ただ当面ですね、明日の安保法制局の報告書とそれを受けての総理が記者会見をされる政府として検討して、まあ、与党に検討を委ねる基本的方向性ですね、これについてはまず来週の火曜日の政調全体で、まあ、それについてまずヒアリングを行うと、まあ、第1回はだからまず政調全体で話を聞くと、まあ、その後与党協議の受け皿としての枠組みというのは、引き続き検討していきたいと思っています。はい、与党協議自体は、まあ、自民党側はですね、結構なペースで進めていきたいというような声もあるんですけれども、はい、今のお話ですと、その受け皿も同様なペースで進んでいく感じですかね。まあ、それは、まあ、受け皿ということですから、まず与党協議が行われた度ごとにそれを報告してもらうということはあると思いますし、また与党協議のその中間にですね、次の協議にどういうふうに応じていくかという議論をするということもあり得ると思います。はい、はい、いかがでしょうか。よろしくお願いしますか。はい、じゃあありがとうございました。